さっきこんな感じで2本ヒリ入ってんけど、こっちもヒリ入ってんねん。3本ヒリ入ってる爪。こんにちは。どうしようかな、下から上の方がいいか。ギリおはようか。もう黒島はこんにちはって言うぞ。この時間帯は別に待ってへんねん。うん、待てなかったんや。そうですか。あー、マイクトラウトさんギフトありがとうございます。まあの発音忘れた一瞬。何ってなってで思い出した。急にひらがなカタカナ分かれへんくなるときない？そんなことない？めっちゃあるねんけど。スケモンさんギフトありがとうございます。アラケンチョビさんもギフトありがとうございます。ああそれはよかった。そう思い出しました。ちょ、聞いて。自動やねんけどさ、うちの洗面所あのピンが落ちてんよ。で取ろうと思ってんで、あーこのまま手伸ばしたら私の手は確実に自動が反応して濡れるわと思ってん。でも制御効かんかって、そのまま行ってもうてまた濡れました。分かった。トッシーさんギフトありがとうございます。デニムのオーバーオール。分かれへん、なんかスカートになってるやつ、ワンピース的な。分かれへん。アラケンチョビさんギフトありがとうございます。ちょっとなんかもうな、気力がなくて引っこ抜かれへんかった。そのまま行ってもうて、止めれるくらいの距離しかまだ進んでなかったんけど、もうええわと思って行ってもうて。ナウファールさんギフトありがとうございます。今日はヘモグロビンはいい感じなんですけど、ちょっとヘモグロビンはね、いい感じですよ。知らんけど。マッコイさんギフトありがとうございます。そう、今日ポヨさんツイート早い。ついてちゃう、ポスト。どうしよう、体育大会の髪型ないけどさ、どっちがいいと思う？こんにちは。テパーさんギフトありがとうございます。佐藤くんさんギフトありがとうございます。なんかさ、なんかしゃべっ、あ、カフーさんギフトありがとうございます。なんか久しぶり？そんなことない？ふうさん。え、みやちが YouTube 始めた？そうなん？へえ。こういう時の投票、やんな。ですよね。そうやと思った。カフーさん、久しぶりな気がする。あれ、そんなことない？ DJ さんギフトありがとうございます。え、誰かの配信で見たんやったっけ？私のとこにおったんだっけ。なんかもう記憶が。ポニーさんギフトありがとうございます。ちょっと覚えてない。なんか久しぶりな気がした。わかった、ここに2本目のピンを刺せばいいんや。で、1個目のピンを固定したらいいんや。痛い。緩んでもうた。うっそー、緩まんかったらいけた気がした。ブラバレさんギフトありがとうございます。ヨッシーさんもギフトありがとうございます。もういった、これで。いや、誰も見えひんってくれても。なかなか今日も女の子みたいですね。ありがとうございます。マチカネフキタルさんギフトありがとうございます。どうしよう、こっち右こっち左でも、あのみんなから見てどっちになってるかわからんねん。こっち1こっち2にするわ。こっち1でこっち2、1と2、こうやっとこう。
一と二。一が多い。あ、二がちょっときた。一が多い。やっぱりこっちかな。私もこっち気に入ってんな。公園の髪型でこれめっちゃ気に入った。めっちゃ好きなさメイクさんやってん。ね、この人ならきっとうまくやってくれるはずと思ってちょっと難易度高いのな持っていってんよ。あのこれやりたかったけどむずそうやなと思って。だから持っていかんかったんけど、これいけそうやなと思ったから持ってったらめっちゃいい感じにしてくれて、で気に入って。位置が多い。圧倒的位置ですね。やっぱりこっちか。じゃあハーフツインはお家だ。似合う？やった。もう一パターンあんねん。やったことないけど。そうメイクさんすごいで、あのピンク髪の人、金子さんの TikTok に映ってた。めっちゃ好きやねん。しかもおもろいからさ、めっちゃおもろいからさ、昨日も会うて、おもろかった。今日お出かけじゃないで、一歩も出ないよ。今日は一歩も出ないんだよ。体育大会の髪型はもう一歩も出ないからこんな遊べるっていう髪型。おかえりおかえり。今喉声出へんねん、ごめん。ヤン008さんギフトありがとうございます。一歩くらいは出るか。ヤン008さんギフトありがとうございます。ちょっとな、喉がな塞がってんねん、わかる？多分医学的には塞がってないんよ。ちゃんと見たら塞がってないんやろうけど、塞がってる感じがするんよ。から声が出やんから叫べへんのよ。なんか一言発するとものすごく疲労感。風邪、喉痛ではないねんな。医学的には塞がってない。そう、あの病院に行って塞がってますねって言われる感じじゃないねんけど、腫れてるんか。なるほど。されてんのかな。でもなんか基本こんな感じなんやけどな、黒島。だから私声ちっちゃいねん。声出したらしんどいねん。もともと細いんかな、じゃあその声出す期間が。塞がってたらやばいよ。塞がってたらやばいけど、塞がりかけてんのかなみたいな。咳するちょっとやけど、めっちゃ声聞こえる。あ呼吸困難。じゃ塞がりきったんじゃなくて塞がりそうやね。塞がりそう。完全に塞がったわけではない。塞がりかけ。ちょっとな、 TikTok でな、最近めっちゃ可愛い人がおって、最近っていうか多分ちょっと前からやってんねんけど、めっちゃ可愛くて、その人が。だからその人の髪型やってんねんけど、黒髪じゃないねんよ、その子が。茶色っぽくて、やっぱりこっちやね。変、下手くそやわ黒島。ちょっと今日メイクもしようと思ってたけど、お母さん帰ってきたんで、多分お父さんも一緒にいるんで。あー痛い痛い痛い。アンジュ、え、急にアンジュさんどうした？あ、でもこれアンジュさんの髪型やで。アンジュさんがやってきた髪型を真似してやりたいから、アンジュさんの写真見して、これ多分こうなってるんですけどできますかって言って、オッケーって言ってやってくれた。喘息と言われました。喘息かな。
うちお姉ちゃんとお父さん喘息やねん。けど私にそんな言われたことないねんけど。メイクみたい。じゃあ秋やからさ、秋っぽいメイクがいいなと思って、だから明日の公演の時にできるようにね、メイクポーチの中身を変えようと思ったんです。私ピンクしかしやんから。どうしよっかな。でもあんまりいっぱい持ってったらさ邪魔やからさ。オレンジとかブラウン系にしようと思ってんよ。私アイシャドウ可愛いのいっぱい持ってんねんけどな、あんま使わんねん、使わんくて。でもこれごと持ってったら邪魔やん。こまこちがくれたやつ、これこういうのにしようかな。難しい。これしもアイメイクしかしてないからさ、自分でいろいろ持ってるけど、なんか時間オーバーするのが怖いから。自分で別にフル自分でできるけど、できるにしても怖い、オーバーしそう。前髪おもろいな、伸びてん。でなんで飛ばしてるかって言ったら、あの分けたいんです。分けて一回公園に出たいんですよ。それ忘れてた、それ入れて考えな。前髪メイク今までとか、そう変えようと思って。どうやってやったっけ、ここら辺か。うん、疲れた。マイクトラウトさんギフトありがとうございます。そんな喉ってすぐ腫れるもんなん。タブレット疲れた。髪型半分やったけど疲れた。どうしよう、どうしよう、どうしよう。これで過ごすのか。これかツインか迷うな。これかツインでもいいねんな。ツインは楽やねんな。しかも髪の毛ちょっと伸びたからちょっと止まりやすくなってる。あれは表編みの、表編みできひんのや。そうや、忘れてた。私裏しかできひんねん。くそー、裏編みしかできひんねん。私自分でやったら裏になる、人にやったら表になる。無機的にさ。マイクトラウトさんギフトありがとうございます。でもあんまりしっかり編んでしまったら高速的にダメなんですよ。なんか編み込み禁止で。多分いけると思うんだけど。で、あんまり毛先じゃない方で結ぶんですよ。ここら辺割れた爪の間に入った。ポニーテール低いのしかできんねんな。え、なおもろない、なんでそんなルールこれを髪型もおもろいな。普通にツインにしよう、やるんやったら。おはようございます。テンションが低い日は基本の度が塞がってる日。塞がってるの方が言いやすいから塞がってるって言うわ。そう、高速難しいです。編み込み禁止。若干高めのツインでさ下ろすようにしようかな。緩くくくりたいけどさ落ちてきたら嫌から逆らなきゃ。ツインは去年もするか迷ってんな。新アットマークのエルさんギフトありがとうございます。おう、はじめまして、どうも。どっちがいいやろ、ツインとこっち。
幼く見える。そうだね、幼く見えんね。幼く見したいね私は。大人っぽいって言われるから顔が。幼くしたいんです、黒島は。でリサちゃん大人っぽくしたいんです。交換してほしいわほんまに。私は大人っぽく見えるから嫌なんですよ。タンベマーさんギフトありがとうございます。若い方がいいやん絶対。好みな、好みやで、個人的な好みやけど。日々入ったの悲しい。机にぶつけて日々入った。詳しく言うとあれ、あの洗面台に香水直にぶつけて日々入った。大人っぽいと見られたくないの。アンジュさんと同じですね。確かに上に見られるねってさ、かわいい、かわいい。剥がれなくてよかった。剥がれはしなかった。大人っぽいって言われたくないよ。アンジュさんかわいいよ。大人っぽいは大人っぽい。でも老けて見える大人っぽいじゃないもん。かわいいよね。爪切りましょう。切りましたよ。切ったんですよ。切ったんです。切ったとこなんです。突き指はしなかった。私突き指してももう気合で乗り越えるタイプだから。あのなんかさ、たまにさ体育小学校の時な、あのボール使ってさ突き指してん。突き指な、痛かったん。めっちゃ痛かったんけど、んー、めんどくさいしいいかなと思って保健室行かんかったら全然気合でいけた。痛かった。でもオレオーズさんギフトありがとうございます。 GS 事件はもちろん見ましたよ。もうアンジュさんが可愛かったです。なんかようわからん言葉発してて、なんて言ってたっけ、なんか分からんけど服紹介の時に可愛かった。可愛い。え、美咲さんリクエストでアンジュさんのツイン。え、アンジュさんのツインめっちゃ好きやねん。え、もうほんまに可愛くてさ、え、テントウムシ食べるの衝撃やった。びっくりした。テントウムシはまずいって言ったから、食用のテントウムシでもあんのかなと思ったら普通に入ってきた虫食べるっていう。やばいよな、普通にやばいよな。え、それをこんな可愛い顔の人がやってるってことやで。やばくない普通に。こんな可愛い顔の人がさ、こんな綺麗な人がさテントウムシ食べんねんで。すごい世の中やでな。怖すぎ、もう信じられへんわ。何も、こんな綺麗な人がテントウムシ食べねんで。すごいよな、すごい世界ほんまに。でどうしよう、何やったっけ。そう、喉が塞がる。また投票1と2番。1と2な、こっち1と2な、1と2な。その間に私は調べる。髪型な、食べてみる。テントウムシ位置が多い。うわ、位置が多い、位置が多いぞ。でもな、ツインやとな、首の後ろが日焼けするんよ。だから位置にしてんけど。でもな、位置めんどくさいから2でもありっていうのもあんねんな。そう、大人っぽいということはセクシーさがなかったらいけないのです。いかがいたしましょうか。どういうことでしょうか。どういうことでしょうか。いかがいたしましょうかとは、いかがいたしますでしょうか。いかがなさいますでしょうか。じゃない、キューキムシ食べてたよな。もう8期割と可愛い系やからさ、可愛い可愛いの方でなってるからさ、分からんよな。食べへん、なんか変なやつも着せられてんのもみひなちゃんと松坂だけやし、虫とかも食べてないし、割といいのが多い。キューキ逆に何でもやらされてるよな。塞がってる感じがする。前も調べてるやん。喉に違和感がある。突っかえてる、うん、詰まってる感じがする。息がしにくいんだけどな。何かを飲み込むのはいけるんだよ。大人っぽい顔は大人になってから吹けないからいいよ。これに対してあの宮内からの話なんですけれども、あの大人っぽい方が大人になってから吹けないからいいよって言うんですけれども、やっぱり子供っぽい
顔の方が大人になっても可愛い感じがするよっていうのがみうちからの意見です。私も賛成です。とても納得。いちこっちか、こっちか。え、これさっきの結果じゃない？さっきの結果やな。あ、でもいちか、いちか。やっぱりいちにするか。いちにしよう。錠剤飲める、全然飲める。錠剤しか逆に飲まれへんかも。粉気持ち悪くない？いろんなとこに入ってくる、隙間に。だからあんまり好きじゃない。なんか後から水でさあ、やっていけたと思ったらいろんなとこから出てくるからさ。いや、みうち可愛いよな。じゃあみうちはいいよ、あれ可愛いよ。やっぱり大人っぽい子は可愛くなりたいんだよ。なべちゃんさんギフトありがとうございます。でもそれ大人っぽいっていうようにね言ってくれる人はいいんですけど、これで老け顔とか言う人がね出てきたらね、もう論外論外ですよ。なべちゃんさんギフトありがとうございます。粉は先にちょっと水飲んでから。え、でもそれにしてもキモない？でシロップは甘い、めっちゃ。だからあんまり好きじゃないけど、まだマシ。ああ、シンシンさんみたいな顔の系統、系統、どうやろうな。目の縦幅が大きい人がいいと、顔の輪郭が割るとシャキっていうよりは丸い感じのが好き。それは顔が大きいちっちゃいじゃなくて、形的に丸みを帯びた方が好き。誰やろな、分かれへん、分かれへん。でも私はアンジュさんが好きやから、アンジュさんみたいになりたいとは思うけど、アンジュさんみたいないいと思うけど、太ったら丸くなるけど。だから顔のね形的にね、太ったらどこにつくとかがあるんよ。それがまた違うんです。でそうなるとサイズが大きくなるじゃないですか。じゃ写真撮った時にな、怪物みたいになるんですよ。だからまた違うんですよ。ちょっと待って、あかんわ。私服で弥生ちゃんみたいなピンクとかフリフリ、弥生ちゃんみたいなピンクとかフリフリはないかもけど、フリフリとかは着るけど、ピンクが着やんかな、あんまり。似合わんねん。フリフリは着る、フリフリは好き。はげた、はげた、ちょっと待って、はげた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 。こんにちは。一生吹けません。ちょっと待って、コメント気になる。あー、さくちゃんは一生吹けません、夢を見たら後悔するよとしか私は言わない。かまかりさんギフトありがとうございます。キャノンブルさんもギフトありがとうございます。ふちゃんは地味な方ですね。いい言い方、地味。キャノンブルさんギフトありがとうございます。地味、地味って言ったら言い方あれやけど、でもフリフリのスカートとかは好きやけど、なんか女の子っぽいやつが好き。ボーイッシュ系じゃなくて女の子っぽいガーリーなやつかな。ゆめゆめさんギフトありがとうございます。まあそれが地味やっていうんやったらそれでいいけどなんかおもろいな。鏡ミントやったらあかんな、やっぱり。初見です、どうも。こんな状況でゆめゆめさんギフトありがとうございます。ああ飛ばすぎた。メイクの腕前次第です。どこの話の系列やろ。もうな、何の話してたか覚えてへんねんな、やばいよな。ごめんやで、ほんまに聞く気はあんねん。でコメントも読みたいとは思ってね、
でもな、もう覚えてへんくてさ、数分前のことが。ちょっとごめん。ぬいくさんさん、ギフトありがとうございます。配信メンバーあるある、わからんくなるよな。なんでメイクさんってあんなうまいんやろ。邪魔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 。やっぱりやっぱりおもろいな。ちょっと待ってな、両方やったらやっぱりおもろい。でここがこっちないねんな、たまたま右左右右どっち分からんけど、あるだけやねん。出てきてもって思って、顔でかっやっぱりおもろいでこの髪型。なんでこっち逆にいけたんやろ。もうちょっと下までやってるわ、はあ、やっぱり鏡見るとあかんな。疲れたで喉はなんなん、喉はなんなん。もうだってでもアンジュさんほんまに可愛かったよな、 GSGK の。え、なんか身軽すぎてさ、で足が長すぎてさ、やばいよな。かわいいわ、ほんまに、ほんまにかわいい。なんであんなかわいいやろ、どうやったらあんなかわいい人間が生まれるやろ、教えてほしいわ。もうなりなかった苦しも。かわいいよな、本気なの。そう、かわいいよな、それがかわいいよな。かわいい、あそこ行きたいもん。私もやりたいもん、あれロッククライミングやりたなったもん、なんか面白そうやから。たけしさんギフトありがとうございます。そう、8秒えぐいよなそう、私も行きたかった。サカタンでもかわいかった、やっぱり8期よね。あ、これでハーフはどう。あ、普通にこれで耳かきはどう。え、こうないじゃない普通にさ、ここをこう取ってさ、耳かけてさ、編み込みしてさ、これでいいんじゃね。あれ、そんなそんな手間。アイジさん時々、あー確かに、なんかさ、人間ってさ、あの言う使う言語の知識とさ、あの知ってるだけの知識ってあるやん。あのアンジュさんは知ってるだけの知識でいい方の言葉を引っ張り出してくる時あるよな。あれが可愛い、なんか絶対使う絶対それ覚えとかんでもいい、使えへん方のテストとかでしか出てこへん方の言葉を引用してくる時があるからおもろい。可愛い、それが、そういうとこが好き。じゃマスクしてやるからさ、触覚の度合いをちょっと見極めるわ、本番な。どこを出すか問題。出さんでいいまである。私な、顔周りスッキリしてる方がいいねんな。ここがハゲるから。出さんでいいか、出さんでいいや、よし出さんでいい。たけさんギフトありがとうございます。かわいいよな。たけさんじゃなかった、たかさんたかさんギフトありがとうございます。ごめんなさい、ごめんなさい、たけさんに見えたね。たけさんって言うたけど、あれたけさんとかおったっけと思って見に行ったらやっぱり違かった。あーもろ。かっつんさんギフトありがとうございます。ちょ、のど気になんねんけど、何か
ジビンコか？ジビンコかなん？確かに繋がってるか。ジビインコか、ジビインコか。読めるやろ。さすがに読めるやろ。読めるやろ。アンジュさんくらいやね。読めるよ。ひどいな。内科でもいい。ああ、内科かなって思った。喉、あー喉って感じ入ってるから、なるほどね。そんな理由で、そんな理由で、半分読めない、半分読めたらいいほやと思う。そうなん、アンジュさんくらい。はぁって言われた。アンジュさんのあの方に読めへんやろ、読めへんやろ、読めへんのが可愛いんやで。おもろ。タカさんギフトありがとうございます。あー呼吸聞く、確かに喉は詰まる、そう詰まる感じやけど痛くない、イガイガはしいひん、手っ取り早いのが。あー耳鼻咽喉か、なるほどね。ゆめゆめさんギフトありがとうございます。かわいいアンジュさん、おもろいな、おもろいわ、やっぱり違う。アンジュさんみたいな細くさ三つ編みさ2本入れてさ耳かきはどうやろう。うわでもな微妙、耳かき自体どうなんて感じ。ジビン効果で目の相談しそう、確かに確かに。ミンウェンさんギフトありがとうございます。確かにな、胃液が喉に上がってくる感じ。わそれはないかも。オレンジ好きなんです。鉄宮さんギフトありがとうございます。オレンジを好きなんですけど、体育大会にあった髪型が見つからないんですよ。で自分でできるレベルっていうね。わ星が、星がよくわからん症状って、うん気になる星。あー気持ちのせいにされそうってことか。気持ちのせいにもしやんくない、なんかさ気持ちの方の診療に行ってもさ結局何も言わんやん。何のために時間使って行ったんやろって思うレベルやからさ、結局行っても無駄な気がする。あ分かるわ、サンドイッチ食べるの可愛かったわ。サンドイッチ一緒やと思ってちょっと嬉しかった。サンドイッチ私は持って行ったんですよ。なら一緒や嬉しいと思ってたらコメントでもさくちゃんがみたいなやつ書いてくれててと思って、ネクストのアンジュマンジュのやつも見た。なんかさそう そういやジュじゃなくてティーと話した。昨日あったけど挨拶で来た時にみたいな感じだったからちょっと喋ってないです。どんなサンドイッチ？ハムとチーズとキュウリが入ってた気がする。あまり覚えてない。なんか水編みすんのもめんどくさくなってきたな。気持ちのさ川に行った時にさ、なんかまあそういうお仕事だもんねで終わるからさ、そういう問題じゃないやろっていつも思う。結局同じやつ出されて終わるっていうね。可愛い髪型やった、いいサンドイッチでしたね。もうアンジュさんが可愛すぎて、はあ
ピザマン食べんの見てない、そうや、それや、なんか忘れてると思っててん、なんか忘れてんな私と思って思ってたけど、結局な、そうなるよな、違うねんなで終わんねんな、そうじゃないねんなってなって終わるから、もう私は行かないことにした。アンジュさん大活躍のトランポリン、もうなんか喉を塞がってたら喋る気がうせる。ファイバースコープ検査してもらう、そんなあのちょっと行くのめんどくさい病院も行くのめんどくさくない、ハーフツインにするか、もう巻かれへんからな髪の毛、普通に耳かけにする、いやおもんないな、それはおもんない、いや詰まってるって感じでもないねんな、でもなんかなんかあるって感じ、若干抑えられてるみたいな、圧かかってるって感じ。出る種目学年競技のローファイト、ん？ゴーファイトじゃなくてローハイドと 100m のランニングじゃないわそれランニングじゃないマラソンじゃなくて、あゴーファイト大阪パン大阪パンちょっと好きすぎて、あテントウムシ進んじゃったんかな、私が食べちゃって、なるほど、100m のメートル走、トローチ舐めたことない、でもなんか美味しくなかった記憶がある、舐めたことないじゃないのそうやったら、足早いの知らん、なんか勝手に組まれてた私がおらん日に決めてた、まあ、ライブ期間やってでね、そうでも遅いとは言われへん、普通にハーフツインやったかん、これやったらいい、逆にこれはこれでおもろい気がしてきてんけど、 50m も 100m もあんま覚えてないねんな、何秒やったっけ、結局ツインにそう、いやツインは首の後ろが焼けるから嫌やねん、だから髪の毛を下ろしたいねんけど、うーん、ダンス泣いてた大会でダンスあっても私絶対出へん、ランサーさんギフトありがとうございます、テントウムシ私も食べたんですって言って意図的にはやばいで意図的に食べんのはだいぶやばいで、それはもうやばいで、じゃ調べるわ、うん、バッテリーないけど、ほんまに喉どうにかしてほしい、アイドルのダンスしてとか言われへん、話しかけんなオーラが出てるからさ、黒島は塗るねんけど日焼け止め、でもそれでもさ多少は焼けるやん、だから嫌やねん、だから嫌やねん、なんで吐き出さんかったんやろテントウムシ、なんでそのまま食べてしまったんやろ、なんか入ってる飲み込むっていうのがやばい、入ってるで飲み込むのがやばい、あハーフのお団子、羊、あ羊やろうと思ってたんや、そうやそうや忘れてた、著作権的に多分出していいか分からんねんけど、この人ほんまに可愛い、可愛いとかでも出したらあかんかな、めっちゃ可愛いねん、フォローしてるこの人めっちゃ可愛い、この人めっちゃ可愛い、この人の顔好きやわ、そうやこの人の顔が好きやわ、
めっちゃなんかふわふわした感じの顔が可愛い。リッキーさんギフトありがとうございます。オーラバリバリやからするか。羊ありやなと思った。名前だけでも名前やったらいいんかな。じゃあめっちゃ可愛くて、この人めっちゃ可愛い、みんなフォローして、フォローしてって言いたくなるくらい可愛い。名前知らんけど、じゃああの今 TikTok で見てないね、あの検索で調べて出てきたからさ、めっちゃ可愛いこの人。かわいい。スマタンさんギフトありがとうございます。ちょっと怖いんで私は何も映さないですし、何も言わないです。そのピン巻きするには少し短いかな。巻いたあかんねん。長ネギを巻いて首にの首にのどん長ネギな星に長ネギを巻いて喉に巻くとん星に長ネギを巻いて喉に巻くといい。星が何かいるのか、タオルとかかな。うん、雑誌のモデルさんとかじゃない。スマタンさんギフトありがとうございます。普通に TikTok の人じゃ可愛いで。喉ん首首に長ネギを巻いて喉に巻いてん分からなくなってきた。一般の方首なんか勝手に分かれてる前髪。羊にしよう。羊鉢巻き巻けるかな。巻かれへんな。だってここにあるんやもんな。でもツイン系にしたいねんな。誰かめっちゃ気になる。めっちゃ気になるやん、みんな。あ、めっちゃ気になるやん。加工でも可愛かったらいいやろ別に。だって加工したところでこんな可愛くなれへんねんから。私らは普通に加工でも可愛いで。この人この人、名前出てこへんかな。めっちゃ可愛いねん。でも TikTok がタブレット開かれへんからさ見られへんねん。ネギ巻くつもりなの？え、分からへん。なんかコメントを読んでた。加工は正義。確かに加工でも可愛かったらいいやろ別にって思わん？思う人もおるんやろうけど、私は可愛いと思うから可愛いでいいねん。どうしようかな。ここでお団子にする。でもあれやねんな、ローハイドの時に邪魔やねんな。髪の毛負けたらここくるリンパとかでもいいねんけど。こうした方がお得です確かに。資格はあんま分からんからそんなバチバチに書こうとかはやらんけど、可愛いと思う。まあ期待する方にもちょっとは非があるよっていう私は思う。喉にネギを何かで包んで喉に巻くと
要するにネギを中で包んで喉に入れたりってこと？喉のここに巻くってこと？アレンジ自体はなあるねん、いっぱい。でもマカナな可愛くないねん、巻いた方が可愛いねん。あ、じゃあ羊はあれやん、可愛いけどハチマキ巻かれへん言ってたんや。今巻かれへんかな。普通にボブやったらおろしでも可愛いけどな。クラウンアップ聞いたことないわ。ハーフアップ欲しいになってるからハーフアップかも。普通のハーフツインはどうやろう。低めか高めか迷う。どんな髪型？あのポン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 って玉ねぎヘアって言うんだけど、それを根元からやってる。髪の毛茶色いふわふわってした子、かわいい。マフラーみたいに巻くんです。寝る時が良いです。やるなら高め。いや、こっから取るか問題。こっから取るか、こっから取るか問題。こっ、いや、もうこっから取るならこれでいいんじゃないっていう。りっちゃんさんギフトありがとうございます。いや、出していいか分からんからさ、名前も勝手に紹介していいんかな。だってほんまはリハ映像とかも出回ったらあかんけど、一部出してる人いるやん。そんな感じだったら嫌やから、ちょっと、うん、踊ったりはしてないと思う。髪型もまた今度考えようかな。何がしたかったやろ。はい、へん。チャイナヘア、チャイナヘアって何？お団子ってこと？TikTok ってヨーケがウェイって踊ってるイメージ。前、昔はそんな感じだったんちゃう？学校で踊ってる系はそんな好きじゃないけど、私は髪の毛のアレンジとかが多いから見てる。あと犬とか可愛いから。その子どうしてみるんですけど、髪型調べてたら出てきた。可愛いこの人と思ってフォローした。可愛くて、めっちゃ可愛くて、見たらわかると思う。めっちゃ可愛い。この人可愛いなって思ったらちょっとフォローする。あと犬もうな、可愛すぎる子がおるねん。もうふわふわの、もうなんかな、声が可愛い犬がおるねん。もうな、可愛すぎてな、め
っちゃ可愛いで、めっちゃ可愛い。玉ねぎヘアでは出会うかもしれん。普通に体育祭ヘアアレンジとかでなんかポコポコしたのが出てくると思う。白のカチューシャつけた、可愛い。ハチキでどっちが可愛い？ハチキ、ハチキやろ。いや、その人は会ったことないからさ知らんけど。犬種トイプードル、もうなー可愛いね、ほんまに、ほんまに可愛いね、ほんまに可愛い。なんかうん、そう、声高い声で鳴くねんけど、めっちゃ可愛い、声が可愛いね。そう、びっくりした。めっちゃ可愛いで、ほんまに、ほんまに可愛い。羊にしようかな。アンパイっちゃアンパイ。ポコちゃんとどっちが可愛いですか？ポコやろ。圧倒的ポコやろ。ハーフツイン。羊とかが好きなんやけど。どうやろうな。一回やってみよう、また考える。今日はまた疲れた、喉がさ、喋り気がねうせるんだよね。男の人の欲しい可愛いと思う。スマタンさんギフトありがとうございます。陽次郎さんギフトありがとうございます。うん、ほんまになんなんやろ、加湿する？湿気はあると思うんだけどな。風邪の引き始め、風邪が引いてると思う。めっちゃ鼻出るし、咳してるし、たまに頭痛いから多分風邪は確実に引いてんねんけど、風邪引いてる時も引いてない時もなんか喉がこうなんねん。詰まる感じではない、あ、なんか閉まってる感じがする。逆流性食道炎、咽喉頭逆流症、咽喉頭異常、風邪、咽頭症、扁桃炎。疲れてんのか。めっちゃな、私疲れたら扁桃腺腫れんねん。でこの前ここも腫れてん。だからなんか疲れたら腫れんねんけど、前兆的な。分からへん、こんなもん調べても分からんで。ただの風邪だった。そういう時もあるよね。リンパ腫れる、そう、めっちゃ腫れんねん、すぐ腫れんねん。口内炎できてもすぐ腫れる。あ、こっち口内炎できたから今腫れてんねんなみたいな。もうなんか腫れてんの気になるからゴリゴリしてる。このリンパをこっちの顎の骨のこっちに持ってきて、こうやって戻してってずっとやってるなんか地味に痛いけどこうやってやってる。こう押して持ってきて、こうやって戻すね。なんか常にあんねんけど、ほらこっちに持ってきてこうやって戻すね。
晴れてる時はここが痛くて太くなる。押したら戻る。なんかコリって戻っていく。こっちまで持っていったらすぐ戻ってくる。ビタミン不足？めっちゃフルーツ食べてんで。毎日のように。昨日は食べてないけど。なんか疲れたけど配信終わる気分じゃない。多分話したいんやろうけど。ウィングさんギフトありがとうございます。肩凝ったら鳴る時もあります。喉？リンパ？どっちだい。お腹空いたけど食べる気分じゃないねんな。で疲れたけど配信終わる気分でもないねんな。そんな時ない。もう何もしたくないみたいな。お腹空いたけど食べたくないみたいな。何すか。もう最近噛むのがめんどくさくて、もうなんか飲み込みたい。なんか食べる気はあんねん。食べたいと思ってるから食べてんねんけど、もう噛むのがめんどくさいから、動きたくないから、なんかもう入ってきといてほしい。なんかもう管とかで通したい、めんどくさいから。こんにちは。めっちゃ気になんねんけど喉。髪型どうしよう。負けたらな、もうちょっとな、いいねんけどな。TikTok の人って髪型めっちゃ気になるやん。髪色は茶色っぽいんですけど。天敵なんかもう入ってきたらいい。噛みたくないねん。噛むのがめんどくさい。儲かって真っ赤の会社は無視。無視かイエスっていう。顎鍛えないと噛めなくなります。噛んだら疲れるし、もう噛みたくない。いな、もうめんどくさい。昼食なら違うです。ぼちぼちなんでしょう。全くっすよ。全くです。本当に全く。目もな、遠いのが見にくくなってきてる気がする。順調に。ただ左目は見えんねん、めっちゃ今。ただ近いやつが見えにくくなる。両方見えへんわ。両方見えへんかったわ。近いのは両方見えへんかった。右の遠いのがほんまに見えへんくなってきた。全然見えへんかった。髪型かわいいで検索したら可愛い子だらけなの。泣きそう。おもろい。どんだけ気になんねん。ここまで近づかない。もう読まれへんもんな。ここで読みたいねほんまは。けど読まれへん。初めまして。読めるは読めるで。読めんねんけどしんどい。近づいた方が見やすい。気になる？もう出していいか分からんから。そう、眼科行こうと思ってんねんけど、なんか親に言うのめんどくさいし、なんかめっちゃな、大丈夫っていう、めっちゃ大丈夫の時もあれば、うんーで終わる時もあるから、めんどくさいねんな言うの。指5本これはちょっと近づかな。分からんやろ。欲しがりな。欲しが気になる。チャーハン部入部希望さんギフトありがとうございます。こんにちは。3本指なあ、めんどくさいよ。やめてそれ。指近づかない、見えへんねんほんまに。
行ける時に行った方がいいねんけど、行ける時に行っても異常なししか言わんねんみんな。もうなんかまつげバチバチではないかも、そんなまつげってイメージはないかも、ふわふわした子。なんかさ風邪とかで行ったらさちゃんとわかるやん症状が。さ気持ち的なさあれで行ってもさ結局なんかさそういう仕事ですからね、逆にそういう気持ちがあった方がいいかもしれないですからねとか言われて、その仕事の人はそれを解決せんでいいんかって言われたらそういうわけじゃないやとか、なんやろな、目とかでもさその見えてなかったから言ったけど見えてますよって言われて、見えてないんやけどなーって思う。大丈夫やろうと思ってないんやで、全然大丈夫じゃないくらい見えてなかったんけど、見えてるって言われるからしょうがない、コンタクトもいらんレベルっていう感じやって。でもライブの時とかがほんまに見えへんから、ほんまに見えへんねんけど、でもそのほんまに見えへん時に眼科に行かれへんからさ時間なくて、で時間できてからやったらもう行けるレベルって言われてもうから、瀬川病院行く？もうめんどくさい、遠い。富田さんギフトありがとうございます。親に言うのですらめんどくさい、遠いし大きい病院でもなめんどくさいねんな、ほんまに何もしたくない今。そう、もう気持ちのやつはもういかんとこうと思って、なんかもう行ってもった感じした、どこでも行ってもあんま意味ない気がしてきた。どうしよう髪型、状態起こしたくないねんな、もっと近づけて。よいしょ、なんかに逆らって生きてるか、逆らってっていうか、だってさどうもないですよって言われてもさ、どうかあるから言ってるわけやん。もうねどうしようもないですよ、だって気持ちの問題でこういうのがあるから死ぬんですって思っていても、この仕事をやってるってだけでそれは違うってなるんやから。寝ても治らないんですよ、なんかさこの活動してる人が全員が全員さこう思う、なんかさ活動の面だけじゃないけど、なんかそういう受診してさ行くのもさ、なんかその仕事やからしょうがないとか、それやからあった方がいいとかじゃなくてさ、なんか嫌やと思って受診してんねんからさ、なんかちょっと違くないっていつも思う、うーんって感じ。何かがいいんやろな、そう目はもう最悪見えへんかったらコンタクトでいいねんけど、ほんまに見えへんくなったらもうさすがに診断でわかるやん、さすがにほんまに目悪くなってたとしたら、だからそれはもう結果に出てわかるけどさ、そっちはわかれへんから、何かがいいのかもわかれへん。難しい世の中だね本当に。どうしよう、終わる気分じゃないねんな、明日公演やな、めんどくさいねんな、やる気が出へん。こんにちは。
ゆめゆめさんもギフトありがとうございます。髪型どうしよう。髪型どうしよう。普通にハーフツインでいい気がしてきたな。まあ、これもハーフツインだけどな。やっぱり高いハーフツインの方がいいかな。病院は嫌やけど病院は行きたい。病院が嫌なわけではないねんな。行って治るなら行きたいって感じ。眼科以外に、あー神経、なるほどね。うん、そっちか、なるほど。病院が嫌いなわけじゃないねん、治るならって感じ。そう、行ってなんか、うん、別に症状がなくなるまでは言わんけど、なんか分かるなら行きたい。もう症状が分かるだけでいい、分かるだけでいいから行きたい。うん、そう、行けるやろで終わるのが嫌や。特に何もないんですよ。何もなかったら何もないでいいねんけど、あるけどいけるようで終わるのが嫌ねん。あるんやったら教えてよって思わん？で結局教えてくれへんから、そう、分かりたくて言ってるのに。相模光雄さんギフトありがとうございます。難しい。まあそう、聞こうと思ってたんや。なんか自分にあげるご褒美ってありますか皆さん。聞こうと思っててん昨日。なんかなくて、買い物とかしたいけど行くのしんどいし、で行っても別に一人で行ったら何も楽しくないし、でなんか食べ物とかでも太るし取るし、なんか美味しいもの、晩ご飯とかもさ、いかんか帰ってきて食べる体で会ってるわけやからさ、学生やからいなーんっていうのもなんかあるやし、うん、で買ってきてもそんな食べんのって言われて止まられそうやから。あと、あとなんかある？そう、欲しいものあるのはあるんやで、でもあかんって言われそうで嫌やねん。遊びに行く人おらんもん。チョコまみれに1個食べてます。おもろ、かっこキャおもろいかっこキャおもろい。チョコまみれに1個食べてる、いいやん、おもろいやん。お洋服、一人で見に行くのがあんま好きじゃないねんな。その時だけ特別とか、特別にしてもなんかな、そんな食べんのとか、それも食べんのとか言われそうやから嫌やねん。一人暮らしとかやったらさ、何も言わんけどさ、好きな曲、ドライブが行かれへんねん。ドライブとか好きやけど、一人やし、一人で行かれへんから。で好きな曲ももうないねんな、 NMB 以外聴かんくなったから。深夜も外出られへんし、私夜の方が外歩くの好きなんやけど、外出られへんから。俺大津さんギフトありがとうございます。
難波におる時は外でも行けんねんけど夜。人が少ないとこがいいねん。これ難波じゃないねん。でも難波じゃなかったら出られへんから分かんねん。パンチさんと出かけや、それは逆に疲れる。もう可愛すぎてさ、そう気使うやん。髪型アレンジも気分が変わっていいよ。私はしんどいよ全然。なんかしても別に誰が見るわけでもないしなって思っちゃったらもう終わりやで。誰かと遊びに行くときにヘアアレンジしたとか言ったら全然楽しいけど、なんか誰にも会わんし、一人でどっか行くとかやし、会っても疲れない。桜田さん、桜田さんも疲れんで、だってリサヒばっかりやもん。リサヒばっかりで、リサヒばっかりやんって思うのすらしんどいから、もういな。好きなお菓子作って、お菓子作るもしんどいよ。もうだって一人で食べるんやったらそんな作るのめんどくさくない。誰かにあげるならいいけど。ゆきぴか、ゆきぴかもしんどいよ。あのゆきぴかに関してはあんまり言わんけど、ゆきのちゃんはもう遊んだことないけど、ひかりちゃんも何も言わんけどって感じ。何も言わんけどって感じ。いびき、いやいや、そう、あかんねん、あかんねん。あかんねん、もう。てか、そっち系列はもう完全にあかんねん。寝るのもしんどいねん。寝とくの好きじゃないねん、あんまり私。もうもうあかんねん。なんか、休みの日に寝てるだけとかもしんどいねん。ああ、なんもせえへんかったな、みたいな。結局、一日無駄にしたな、みたいな。せっかく休みやったのに、寝てるだけやし、なんか、あんまり休憩にもなってないし。結局意味なかったなって思うから、寝るのもあんまり好きじゃないね。早起きは逆にいけんねん。若干疲れるけど、疲れるだけって感じ。ほんまに DD の寝てるだけでしんどいからな。もうその DD がその他の方にわーって言ってるとこ見るくらいやったら一人で寝といた方がいいわって感じ。読書もいいけど読書もいいけど、一日はちょっとって感じ。なんかそれこそ寝てるのと同じで、ああ何もせへんかったなってなる。喋りまくるとストレス解消になる。喋れる人がおったらいいけど、喋れる人がおらんね私は。で犬とかに喋っても虚しいやろ。だから喋られへんねん。私はほんまは一番な解消になるのが喋ることやねん。喋るのめっちゃ好きな人やから、だから喋るのが好きなんですよ。でも私はいつも聞き側になるんですよ。聞く方で終わるんですよ。で聞いて自分何も喋らんみたいな。ちょっと喋っても反応ないから、あやっぱり喋らん方がいいんかなってなって喋らんねん。ショールームも全然解消ではないよ。犬とワンワンして遊ぶ。犬か、感情線一日乗ってくる。それもな、お金がな、なんか若干罪悪感じゃない。行ってどっか行きたいんけどさ、みゆちと出かけたことないな。でもそっち系列はあかんやって、そっち系列はあかんやって。散歩行ったよ昨日。でもこれやもん、行ったで、めっちゃ行った、めっちゃ行ったよ。何十分も行った、30分くらい行った。全然あかんかった、全然あかんかった。やっぱり喋るのが一番やで。もうな、そんなんな、話聞いせんとさ、自分の話ばっかりしとったらさ、もうその人もおらんくなるから、結局誰も残らんやん。からあかんねん。犬とマラソンしたいねんけどさ、うちの犬興味津々すぎてさ、何に対しても。からな、あのいろんなとこで泊まっていくからマラソンにならんねん。昨日も散歩しててんけど、一昨日も。あかんかった。もう散歩さ、もうハッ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 
行きたい方向に行かれへんから、わかんない。睡眠大事、寝るのもしんどい、寝るのしんどい、歩くさはない、歩くさはないし感情ないからちょっと嫌。人間がいいねん。人間っぽかったらロボットでもいいよ。それは自分がしゃべ、自分のこと、自分のことしかしゃべらんからという原因分かってるから、バランスやちゃうやん。ちょっと待って、理解しきれてない、ちょっと待ってな。しゃべらんからという原因、自分のことしかってこと、自分のことしかしゃべらんから、自分のこと以外を喋ればいいってこと？そうね、結局喋らんねん。しんどい。アレクサって言うから、うちのアレクサが反応して、アレクサ、アレクサ、テレビつけて、アレクサ、アレクサ、歌歌って、アレクサ、アレクサ、エアコンつけて、エアコン60度。60度はあかん。エアコン30度にして、アレクサ、エアコン30度にして、いや60度にしてもった。あ、聞くのとバランスってこと？聞くのとバランスやけど、なんか私がさ、しゃべる30度が気になりすぎる。変だった変な曲流した、おもろおもろ、よかった。サウナ入らん、暑いの苦手寒い方がマシ。アミちゃんの家が大変、3台くらい一気についてはそんなあったっけ、2台くらい分からへんアレクサ使いがあらんよ。じゃなんかさ、自分の話聞く、知る人ってさ、知るやってする人ってさ、聞くの基本あんま好きじゃないやん。から聞く側になったら、うんもう言わへんねん、ふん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 ってなるやん。で、めんどくさそうな顔するやん。からああもう喋らんとこうってなんねん。で、結局自分、うんそうなんやって言って喋るやん、喋るの聞くやん、なら嬉しそうにするやん。もう嬉しそうにしてくれるからいいねんけど、結局そんなにっていう、聞いてくれないもん、聞いてくれる人いないよ。黒島の話が問題あんの？もしかして黒島の話し方、もう話し方とか言われたらもう黒島話せないからいいよ、もうめんどくさい、めんどくさい。聞いてくれる人なんていないよ。だから私は普通に直接話すより文字で打つ方が得意なんだよ。直接喋ったらもうなんかようわからんくなる。文字で、文章で打った方が早い、伝わりにくいっていう人の方が多いけど、私はそっちの方がやりやすい。何言ってるかわからんかってもその人の反応で傷つく可能性が減るからいいねん。私はここにおるやん、それはまたちゃうねん、それはまた違うねん。話し合うって人見つかるから大丈夫。マラカン的になりたいよ、ほんまに。黒島の話聞きたい。聞いてもだってみんなまたマイナスに言うでしょ、言ってるでしょ。言ってない人もおるで、ほんまに。大半は言ってないねんけど、大半はほんまに言ってないねんけど、ほんまに大半は言ってないねんけど、申し訳ない、これはほんまに大半は言ってないねんけどな。いるねん、たまに、たまにね、いるんだよ、本当にいるんだよ。たまに嫌なこと言う人がいるんです。したらマイナスに向くんです、黒島は。急にマイナスに向くんです。だから話したくないんだよ。もう、でもミュートすんのもさ、なんかさ、なんでこの子のコメント読まないですかって、たまに二人で来る人がおるんよ。だからできないんですよ。話を聞くわけだ。あ、聞いてると眠くなる。おもろ、それは可愛いな。ちょっと可愛いな、それは。ちょっと可愛いな。嘘、可愛げがあったらまだいいけど、たまにおるねん。なんちゃん、おるな、この
これを話すな、ごめんっていう人がおんねんけど、その人じゃないねん、その人じゃないねん。あ、なんか何個か持ってるってことかな、一人で。たまに二人で来んねん、なんかこの人がこんなこと言ってるけど、なんでこの子のコメント読まないんですかみたいな。あれか、一人がやってるってこと、自作自演、そんなことあんの。そうやったんや。なんかな、おるねんたまに、この子のコメント何でもないですかって二人で言う人。なるほど、そういうことか。自覚ない、そうやねん、自覚ないからこの話しても聞き入れへんねんけど。左利きさんギフトありがとうございます。逆に聞いてくれてる人がコメント謝ってくるから、ごめんってなんねん、こっちも、こっちもごめんってなるねん。そうじゃないんだよ、違うんだよ、違う違うね。自演なんか、なるほどね、なるほど、そういうパターンもあるのか。過保置感法って言ってるの聞いた今情報置換法、過保置換法、懐かしいな。それも地味に私授業受けてないからな、受けてない間にプリント見て頑張ったよ。点数気になんねんけど、点数気になんねんけど、もう数学が怖いわ、数学が怖いわ。ズバリ指名してやったらいいや。それはそれでな、なんかな、名指しで言うのはちょっとっていう人も出てくるんだよ。そしたら悪化していくんです、多くなっていくんです、そっち側が多くなるからダメなんです。りさちゃん難しい話したら眠たそうな可愛い、それは可愛いや、眠たそうになるのはもう可愛いや、もはや、それは可愛いよ。そう、そうなんだよ。え、博覧会よかった。え、衣装って飾られてた？持って行ってんけど、飾られてたんかな。あれ、私どこに飾られてんのか、移動したって聞いてから聞いてないんだけど、ん、聞いたのも聞いん分からへん。会議苦手、会議とかはめっちゃ聞くタイプ、めっちゃ聞いてるけど意見出さへんタイプなんかさ、だからそれこそさ、話苦手なんが出てんねん。話してこうへんかったから話し方が分からへんくなってんねん。モニターの横のエレベーターに、あ、そっち側になったんや。うん、それのな、向かい側のな、イエス FM さんのとこの壁に貼っててん、壁っていうかガラスのとこ、エレベーターの方になったんや。なるほど。弥生ちゃんもアンジュさんが憧れ、え、取られる立ち位置、ちょっと待って、私の立ち位置取られる、アンジュさん大好き立ち位置取られる、もしかして嘘だろ。弥生ちゃん、弥生ちゃん、やめてよ。やめてよ、やめてよ、やめてよ。博覧会の鏡のとこから自分が映らないように撮影するの難しい。映ってた方がいい、おもろいから、見たい見たい映ってるってなんのおもろいから。あー、確かに、はるかさんのイメージやから。オッケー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 。大丈夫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 、焦んな焦んな、黒島、黒島焦んな、はるかさんやもんな、はるかさん一番のイメージやもんな、大丈夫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 、はるかさんやもん、はるかさんと撮ってたもん、大好きな先輩と撮りましたって TikTok 撮ってたもん、大丈夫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 。もうアンジュさんばっかり言ってるもんな、ルームスでも毎日の夢書いてるもんな、毎日のように夢見てんもんな、さすがにキモいレベルまで来てんもんな、もうすでに、すでにキモいやろレベルまで来てるから、毎日夢出てくるもん。そんな、さすがにやめちゃそうなんじゃないやろ、大丈夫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 、重いから黒島、一気に行くから、重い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 から、重いから大丈夫、重いから重いから重いから大丈夫大丈夫大丈夫、重い分さ、やっぱり印象に残りやすいやん、キモって思うくらい重いからさ、大丈夫大丈夫、いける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 、いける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 、うわ思ったよ、一緒にラジオ出てるなと思ってたよ、大丈夫大丈夫、もう攻めんなって黒島よ、おい黒島が頑張って自分をフォローしてる時になんでそっち引っ張り出すんだよ、なんでだよなんでだよ
毎日出てくるよ。また今日も出てきたよ。今日昨日から今日にかけての夢出てきたよ、ちゃんと。おい、なんで黒島が自分で頑張って自己肯定感低いのに頑張って高めてる時にわざわざ嫌なことを思い出させるんだよ、この野郎。もうもうもうめんどくさい。もう全員ブロックやで。もうコメント読まないよ。もうコメント読まない。もうコメント読まない。どんな夢です、どんな夢やったっけな。なんかな、今日覚えてないね。全員ブロックやからな。もう全部読まんからな。ルームスしかコメント読まんくするからな。連帯責任やで。一人の大人がそういうことするから大勢の大人が印象悪くなるんですよ。グループってそんなもんですよ。もう全員喋らないでください。何もしてない。何もしてない4000人くらいの人が全員ブロックされる。何もしてないのに、何もしてないのに連帯責任。全員読まんからな。ルームスしか読まんからな。いいよ別に。大人なんてそんなもんだよ。一部の人がそういうこと言うから全員の大人の印象が悪くなるんだよ。知らないよそんなもん。バカ野郎が、この野郎。うるせえうるせえ。上田和樹さんギフトありがとうございます。誰かのせいで自分も含まれてるんだよ。その誰かを止めてくれればいいじゃん。みんなもう嫌いだよ本当に。ルームスはコアなファンの方がいいから一緒にすなって思うんだったら止めろよ。傍観者になるなよ。この野郎上田和樹さんギフトありがとうございます。この野郎。喋られへんしな。あ、今来たから流れをしない。ああ。もうほんまにいじめ見てるんだったら止めるのと一緒だよ。一緒だよ本当に。うるさいな、もう。ひき肉も言われへんし、この野郎も言われへんし、あかんでほんまに。はあ、もう全員ブロックやからな。うるさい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 。ひき肉言うた、ひき肉言うてない、ひき肉言うたから。もうあかんわ。アバター消えるから、え、悲しい。コメント呼ばんとこかな。アンジュさんも連帯席、あ、アンジュさんここにおらんから。4450人くらいしかあれやから、連帯じゃないから。アンジュさんブロックしないよ、そんなわけがないでしょ。唯一のしてるっていうのに。バイオリンうまかったやん。うまくねえよ、うまくねえよバカ野郎。あれのどこがうまいんだよ、あれのどこがうまいんだよ。いたら連帯責任、いたらこんな、そうや、アンジュさんが夢でな、なんかショールームに、じゃあルームスに入ってたやん。びっくりした。なんかな、なんか劇場が半分みたいなとこになってて、そこの一室で配信しててルームスしようと思ったら、なんかな、ミートみたいな感じでアンジュさんの顔が表示されてて、なんか全員のファンの方の顔が表示されてるみたいな。で黒島も映っててんよ。で黒島が配信者側で見る側の人の顔が全員見えるみたいな感じで、アンジュさんおる、なんでってなって、アンジュさんおるやんって思って、でだから顔半分こんくらいで映ってて、あ、おはようございますみたいな。しかもなんか寝起きやったから、なんでか分からんけど黒島寝起きやったから声全然出えへんかって、おはようございますみたいな感じやった。いたよ。おもろかった。アンジュさん来てた。さきちゃんえ、なんかコメント機能が逆になかった。なんか顔だけ映ってた。おもろ、どうした、何があった。もうみんながひどいんです。
いじめてくるんです。イベントコメント機能がなかったん。会議みたいな感じで私だけが喋るみたいな、おはようございますってなんか声かっさかさの声でおはようございますって言って、アンジュさんおるからさこの声を喋られへんわけ、こんな恥ずかしい声で喋れないわけ。どうしようと思って配信終わったどうしようって思って悩んだ結果配信終わりました。お出かけしたいけど、したいけど最初ちょっと若菜さんとか愛香さんとか一緒じゃないと無理かもしれん。若菜さん連れて行きたい。若菜さんと3人くらいで。ケイトさんとお出かけしたん？やるやん、リサちゃん。やるやん。やるやん。さすが。シーグSR さん、ギフトありがとうございます。若菜さんとかついてくれるのは無理。おもろい子でびっくりしておもろいしてしまった。もうあかんで、ほんまに。もう、おにぎらずプラスアクチャ。マイティさんちょっと緊張。喋ったことない。喋ったことない。わ、マイティさんちょっと、マイティさんちょっと、マイティさんちょっと緊張。愛花さんと若菜さんはちょっと心開いてきた。今更って感じやけど今更感あるけどちょっと開いてきたから大丈夫。ゆういちさんギフトありがとうございます。ツインカオタンさんもギフトありがとうございます。マイティさん優しいから話しやすいで。でも開けない、ちょっとまだ。黒島はもう傷つきたくないの。もう黒島は傷つきたくないの。もう心は開かないんだよ。もう開きたくないんだよ。若菜さんと愛花さんは大丈夫なんだよ。大丈夫だよって感じがしたんだよ。もうだからもう大丈夫京都いきなりはきつない。なんぼ3人でも京都はきつない。私には心開かないの。ちょっとアンジュさんはちょっと無理無理、ちょっと緊張する。緊張すんねん。緊張するねん。あのマイティさんも緊張すんねん。あかんねん、私ほんまにあかんねん。通天閣あたりから気軽に話せる先輩は。もう愛花さんと若菜さん、しかもそれも気軽じゃない。それも全然気軽じゃないよ。もうおらんわ。B2 の先輩は喋れるかなって感じ。B2 の先輩は喋れるかなって感じ。喋れるかなって感じ。気軽に話せるかって言われたらそうじゃない。えい、突っ込まれ体勢が低そう。私美咲さんとかも喋れる。ジオンさんとかも喋れる。喋れるねん。いけんねん。優しいから。いやもう優しいのが分かったからさ、喋れるのは喋れるんよ。喋れるんですけど、マイティさんが配信でみひなちゃんが楽屋で独り言言ってたのを愛花さんがスルーしているのでびっくりしたらしい。おもろい。 B2 タメ口チャレンジおもろそうやな。ちょっと終わるまでに動画撮りたいかも。動画撮ってどこに投稿すんよそれ。一人一個ドッキリチャレンジ。ちょっとなんか10月中のあれないんかな、面談。大人の人と偉い人おんねんけど、できんのかな。それを公式の YouTube かなんかにあげんねん。全員一人ずつみたいな。あ、 TikTok もあり。 TikTok もあり。全員にタメ口チャレンジ。弥生ちゃんとかもなんか辰本って呼んだら面白そう。弥生って急に呼んだらえって言いそう。なんかあの池ほのって公園で一回言ったらなんか弥生もやよって呼んでよって言ってて、でやよいちゃんをやよいちゃんで呼びたいねん。私は池ほのはほのかちゃんか池ほのやねん。どっちでもいけんねんそうやねん。あいかちゃん きついな。いきなりきついな。あいかさん、あいかさんで慣れてもった。さつきっていうか、逆にさつきはいけそう逆にいけるってなんやねん
まあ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 、今の B2 で私黒島は最年少やから大丈夫。黒島やし大丈夫大丈夫。黒島やからあかんねんけど、はい、大丈夫大丈夫。愛華さんもなんかこってこての反応してる人、確かに。やろ、ええちゃんはええちゃん感あるやろ。私基本な呼び捨てあんま好きじゃないねん。でイケホノとかマコチとかミオチとかなんかさ、あだ名っぽい感じのやつはいけんねんけどさ、なんか普通に呼び捨てでなんかあやかとかで呼ぶのもあんま好きじゃないね。雪のとか好きじゃないね。得意じゃない。スミノは許してください。ああスミノって呼ぶ。はいって言いそう。なんか普通にマネージャーさんとかに呼ばれたと思って、はいって言いそう。普通にはいって言って飛んできてくれそう。やよやよって呼ぶわ。じゃあさりげなくやよって呼ぶわ。やろ、なんかもうさ、はいすみのですって言って走っていきそう。もうなんか名字やったらそうなりそうやから、あだ名っぽいのがいいわ。じゃあ同期でもそうやで、年下やね。からやよーって呼ぶわ、地味に。でも違う日にしなさ、バレてまうよな。違う日に違うとこでやらなかな。黒島ってよくおらんよ。すみのいらっしゃります。かわいい。りさちゃんは、りさーって呼ぶか。でもりさーって呼んでもなんか普通に優しいから普通になりそう。普通にはいって言って来てくれそう。どうしたって言って来てくれそうな気がする。で他のゆきのちゃんとかが、さくちゃんあれなんかさくらがりさって呼んでるの初めて聞いたかもみたいな感じでなりそうな気がする。他の子が聞いて、まなべは無理、それは無理、それは無理やわ。やよいちゃんラジオでドラゴンって呼ばれてた、おもろすぎ。わなべは無理やろ。でもあんちゃんって呼んでほしいっていうファンの方からのコメント来た。どんな反応しそうかみたいな。きついな。あんじゅさんきついな。あんじゅさんなかなかきついな。黒島なんて呼ばれたいのか。黒島なんでもいいよ、もうなんでもいいよ。原型の赤ってもいいよ。坂田は坂田、私最初美咲ちゃんやった。美咲ちゃんやけど、っていうか美咲ちゃんとも呼ぶけど坂田とも呼ぶ、両方。じゅって呼ぶ、じゅって呼ぶ。反応するもん。それ黒島やで、反応せへんやろ。もしそれが同期とかでさ、いつも呼んでる感じなんやったら分かるけどさ、きつい。いや B2 以外はだからきついんやって。全員もう B2 以外は全員きついんやって。全員ほんまに全員あかんねん。全員きついねん。 B2 でギリって感じ。きついきつい。だから B2 が終わるまでにやりたいわ。かりんさんに大島って呼ぶ、楽しそうやな。あーとか P とか G とか M とか、うん、通じてる感じあるな。 B2 離れるから、離れる前にやりたいね。アンジュマンジュさん、アンジュマンジュさんおもろい。マンジュいらんやろ、絶対いらんかったやろ。新チームになったら先輩が、うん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 、キュウキ呼び捨てできひん。だからキュウキも B2 じゃないからできないの。だからね、ダメなんだよ、全員ダメなの、全員ダメなの。黒島の逆襲が始まる。全員呼び捨てにしてやる。愛華さんとかに急に抱きついてみたチャレンジしたい。おもろそうじゃない、反応。って言いそう。鏡とかで、鏡あるとこでさ、カメラ置いといてさ、行ってさ、
動画撮ってたらさ、なんかもうなんかすごい猫でもすりついてきたかのように反応しそう。キュンキュンはさん付けだな、おもろい、おもろそうじゃない。あいかさん、若菜さんの印象、若菜さんも分かるね、ね、やってみるわ、いつか終わるまでに。あやぴょんは無理あやぴょんは無理。あいかさんと若菜さん抱きついたことないの？ないよ。あいかさんにすり寄っていったことはある、すり寄っていったことはあるけど、くっついていったけど、ちょっと若若菜さん、もう気にせんやろ、気にせんよ、若菜さん、若菜さん、若菜さんの方が言い慣れてるもん。若菜さん、若菜さん、若菜さん、無理やりイントネーション寄せてる感ない？アイカさんの前髪崩してほしい、それはひどい、前髪は崩されんのほんまに嫌、ほんまに。でもびっくりしそう、愛花さんやったら「えっ？」ってなって、なんか固まりそう、「トシさん？」ってなりそう。みゆきさんとかやったら「かわいい」って言って写真撮りそう「イエーイ！」って写真撮りそう。若菜さん、若菜さんもね、あーあー、美咲さんはないやろ、だって同期美咲さん呼びはないやろ、坂田か美咲ちゃんやね。愛花さんの前でプリキュアに変身する、おもろいめっちゃおもろいやん、愛花さんがドア開けようとした瞬間に開けて出てきて「参上」って言ってやってたらおもろいな。それを若菜さんとかに動画撮ってほしいわ、おもろそう。いつかやるわ、じゃあ B2 楽しそうやな。師範、何何何って言われそう。わあでもな、時と場合によるかも、分かれへん、そんな抱きついたことない、なんか抱きつかれてた側やからおいでって言われてからしか行ったことないから知らない。若菜さんに何かしたいかさんです、あー確かに若菜さん何がいいやろ、にゃんころーって言ってなんかしようかな。市販子供好きやで、知ってるよ、ちっちゃい子好きやろ、知ってるよ、ちっちゃい子好きやろ、にゃんころーって言ってなんかしようかな、にゃんころって呼んでみようかな。じゃあそもそもあれやねんけど、大人の人に話してないからそもそもやるかどうかわからないけど、なんでそもそもって2回やったんやろ、肩トントンしてみる、あきら先生の髪型やアレンジしてめっちゃやりたいねんけど、めっちゃおもろそう、めっちゃやりたいねんけど、次んとかしたいわ、可愛くなりそう。あきら先生のヘアアレンジしたいわ、めっちゃしたいわ、めっちゃしたいわ。いいユンギョンさんギフトありがとうございます。わあツインめっちゃしたいわ、めっちゃやりたいわ、ツインテールにしたい、あきら先生を、わあやりたい。なんかいつかの企画でないかな、あきら先生のヘアアレンジみたいな、ないかな。ツインする気あるか、あるよあるよ、なかったも寄せるよ。そろそろ終わろう
ツイン逆にさくちゃんが明らせせ、それはひどい、あまりにもかわいそう黒島が。ツイン似合いそうやろ、私も思う、ツイン似合いそう、絶対かわいい、終わる気分ではないけど、終わりそうにないから。あきら先生つい似合いそうな顔してない？あ、そんなことない？似合いそうな顔してると思うんだけど。自己肯定感上がってよかった。全然上がってないよ、全然上がってない。想像してしまった。想像できるよな、絶対絶対いい感じになると思うわ。やりたい、そんな風に考えたことない。確かに連帯責任は解除、まあ、ショールームコメント読まな続かんからな、しゃあない、しゃあなしで読んであげるわ。あきら先生ついにやったことあるとか言えるかも。そんなん言われたらめっちゃおもろいねんけど。いや、おら、やられたことあんでみたいな、ツインテール日常茶飯事やねんって言われたらおもろいけどな。そろそろ終わります、ランキング見ます。13位がウィングさん、ありがとうございます。12位がワンタンメンさん、ありがとうございます。11位がオレオーズさん、ありがとうございます。10位がマチカネクキタルさん、ありがとうございます。9位がテッパンさん、ありがとうございます。8位がゆめゆめさん、ありがとうございます。7位が上田和樹さん、ありがとうございます。6位がまた間の発音がわからなくなった、マイクトラウトさん、ありがとうございます。5位がトッシーさん、ありがとうございます。4位がポンギーさん、ありがとうございます。3位がアラケンチョビさん、ありがとうございます。2位がサトくんさん、ありがとうございます。1位が川狩さん、ありがとうございます。ありがとうございました。あきら先生、カジュアルパーティーでお締めにしてください。してほしいわ、してほしいわ、一番してほしい。ありがとうございました。2時間近く配信してる、確かにその前にルームスもしてるからな。ルームスそんな長くなかったと思うけど、あ、アーカイブ置いといてってぽよさんに言うてない、アキラのときめき欲しい、おもろ欲しいな、確かに。バイバーイ、ありがとうございました。バイバーイ、あー、バイバーイ。